久しぶりに大家さんにやってきました。夕方なので日がちょっと暮れかかってますけど、今日はキャンパーの人たちがちらほらといますね。今日はプーちゃんと2人だけです。プーちゃん、久しぶりにおやさん来たね。ママ食べといてよ、これ。今日はプーちゃんよ。今日はママと2人だけやで。ママちょっと焚き火したかったからさ、プーちゃんよ。焚き火の用意して持ってきたよ。今日はこんな感じです。日が暮れたら焚き火をしたいと思います。夜になりました。今日はちょっと風もなく、そんなに寒くもないかな。焚き火火起こしました。ちょっとピンボケ。プーちゃん、プーちゃん、プーちゃんあったかいよね。火つけたからあったかくなったやろ。あったか、こっちがあったかいわ。風向こう側から来てるから。ちょっとそれでは今からちょっとコーヒータイムにさせていただきたいと思います。プーちゃん、このさ、プーちゃんよ、この LED のほら、このランプよりもこっちのオイルランプの方が明るいな。これ前に長浜に行った時に、長浜のガラス館やったかな、オルゴール館、ガラス館やったっけ、長浜ガラス館で購入させていただいたもんなんですが、明るいね。ブーちゃん、ほらこれ見て、かわいいやろ。ここのグラスが赤いよ。これ虫よけのオイル入れてるよ。シトなんとかいうやつでは、今からしばしちょっとコーヒータイムさせていただきたいと思います。おいしい。癒されるわ、焚き火の炎。何してんの。星がすごい出てる、綺麗。久しぶりやわ。プーちゃん、あったかい、あったかいやろ。プーちゃんよ、
ちゃんよ。ビシビシよねこれ、この椅子。いやー、でかいやろ。じゃあちょっと抱っこしたら。よし、抱っこしたらおいで。ちょっと待って、足引っかかってんじゃんこれ。はい。よっこいしょ。ほら、あったかいやろ。あったかいね。今日はママと二人だけやね。あったかい、あったかい。あったかいね。あったかいでしょね。あったかいでしょね。あそこ満月出てる。ほら満月出てるね。あそこ見える。ほらあそこ満月出てるやん。ちょうどビデオの上のあたりやで。いやー綺麗ね。満月すごい綺麗ね。だって撮るわもんな満月もな。これは癒される。癒されるわぶーちゃん。ちょっと待ってや。はいはい。よいしょ。ちょっと。今日は満月かな。うわお月さん綺麗。あ、手ぶれする手ぶれ。あ、綺麗。うわ向いてきた。ぷーちゃん、ぷーちゃん、ぷーちゃん、ちょっとママの話聞いてくれへんの？今日さ、ぷーちゃんさ、ママさ、焚き火しながら天翔さんのソロキャンパーナイト聞こうと思ってたのに、なんとここは au の携帯がつながらないんです。せっかく素敵な音楽を聴きながら物思いにふけろうと思ってたのに、残念やわ。ということでぷーちゃんも相手してくれないので、一人寂しくお月見でもすることにします。うわ、ちょっと暑くなってきた。あそこでも焚き火してる。あそこはカップルかな。いいわね。あそこも、あそこ男の人やったかな。あ、ちょっと映れへん。
そこはライダーさんです。盗撮してしまいました。ごめんなさい。ふーちゃん、ちょっと渋谷寺くん、そろそろねんねする時間やで。はいはい、こっちおいで。はい、こっち、ちょっとこっち来て。今日はテントの中でねんねするよ。ちょっとこっち来て、こっち。そこでええの。いやー、テントの中はこんなことになっています。今日はちょっとインナーテント忘れてきたからさ、荷物全部中に入れ込んだよ。4つかかるやろ。ということでやね、こんなことになっていますけど、それでは今からプーちゃんとおねんねします。ではでは、こっち向いて。あくびしてんの。はい、ほんじゃねんねしよう。はいはい、おやすみやすやす、おやすみやす。